疲れた時に心にしみるスープ。野菜はそれぞれ食べやすい大きさに切ります。変色が気になる方はレンコンだけ厚抜きをしてください。硬い食材を先に入れ、食材が柔らかくなるまでじっくり煮込みます。調味料と残りの食材をすべて入れ、ウインナーが温まるまで煮込めば完成。どこか懐かしいような、とにかく全身の疲れが抜けるようにほっとする。飲むとその意味がわかります。ぜひ癒しを感じてください。